打ち上げられとる。さあティップランナーで行きます。ちょっと重めのシンカーでね。よいしょ。釣れそうやで。多分やけど余計なこと言わんとこわ。船長1杯目釣れましたよ。さあこれからです。頑張りましょう。天気も良くてね、程よい風でうまいこと流れてます。あとは釣るだけみたいな感じ。難しいね。でもなかなか。もうちょっと戻ってる。よし、来た。ちょっと待って。よし。来た。やっと来た。と思う。猫じゃないと思うねんけど。多分イカやと思うねんけど。多分イカです。はい。自信ないです。今年全然釣ってないんで。釣れないのにとっても。そうなんですよ。アジしかやってへんから。どうやろ。ちゃんとフッキングしとったんですけどね。よっしゃ。ありがとうございます。あ、よかった、釣れた。とりあえず釣れました。あー、よかった。さっきバラしたからね、もう。よいしょ。あ、よし。今日のご飯ゲット。
しい風で当たりがオーバーになるだけやわ。なんやねんもう曲がり方が。いやそう俺もでかいと思って重はたやと思ったら違った。ありがとう。でも連れてこれてありがとう。やっぱでも金味よろしいわ。ええ感じ。